今期はこれまでかなり堅実な結果を残しています。最低でも残留できそうな状況ですが、おそらく昇格を狙ってくるでしょう。ピルロ、うまくボールを奪い相手のプレッシャーを弱めました。これは来た、なんとかボールをクリアしました。コーナーキックで続きます。前に押し出します。ケニー、見事なタックルです。ピルロ、激しくぶつかっています。クロスを入れたい。素晴らしいポジショニングと視野の広さでボールをカットしました。ケニー、これは PK です。厳しく行き過ぎましたね。仕方ないでしょう。ここはクリーンに取れませんでした。ファールの判定はやむを得ません。これは仕方ないですね。ボールへ行こうとしたとは思うんですが。決めました。落ち着いていましたね。ペナルティのチャンスをしっかり生かしました。冷静に決めましたね。決めて当たり前というプレッシャーを跳ねのけました。ピルロ、ケニー、フィンク、ボールを返します。ケニー、合わせてくるか。ひとまず前に出しました。ここのエリアは注目ポイントになりそうです。ボールを奪ってそのままキープしています。ボールをカット、ポジション取りがうまかったですね。このパスの先には誰もいません。スローインになります。ゴールキックで再開になります。均衡が破れました。これで1点リード。ではリプレイをどうぞ。ピルロ、これはどうなりますか。いい形でゴール前まで持ってきました。ポストだ。前方に運びました。ここでスローイン。フリーキックで試合が再開となります。これはちょっとやってしまった感がありますか。バツが悪そうにしていますからね。しまったと思ってるんじゃないでしょうかね。
主審は流します。プレー続行です。組み立ては良かったんですが相手ボールになります。フィンク、うまくボールを動かしています。スローインとなります。これは残念、ボールを手放してしまいました。これは難しかったか、パスは通りません。からはカードなし、ファールのみの判定です。今のはちょっとカード出さないとまずいんじゃないですかね。完全に崩されていましたからね。これは落ち着いて蹴りました。冷静に決めましたね。キックを冷静に決めました。プレッシャーがかかる場面だと思いますが精神力が強いですね。ここでバックパス、フィンク、ピルロ、レフェリーはプレーを止めません。笛が鳴ってファール、カードは出ますかね。抜けますか、ここをディフェンダーを抜いた、しっかり読んでいた。タックルを受けています。タッチラインを割りスローインです。ヘッドで渡します。オフサイドの判定でプレーが止まります。絶好のチャンス、このシュートを弾いた。コーナーキックです。このボールはキーパーへ。スコアは2対0。ここでハーフタイムを迎えます。前半終了のホイッスルが吹かれ、
後半のキックオフです。鮮やかなボールタッチ、ピルロ、フィンク、ピルロ、スローインに変わります。ミスパスがありました。チャンバース、ここは簡単にボールを渡してしまった。抜けるプレーが彼の持ち味ですが、ちょっとタイミングが合いませんでした。ボールが中盤でカットされました。足りない形でボールを渡してしまいました。このボールは重要です。ケニースペースを見る、これがスローインになります。フィンク、戻します。ケニー、これは来た、止める、止めます。コーナーキックで続きます。抜けない展開です。この位置からのスローイン、苦しい状況が続きます。これはどうなりますか。やはりプレスも厳しい。もう一度スローインです。ケニー、つまらないミスでボールを失いました。さあ突破しましたよ。フィールド、弧を描いてゴールへ。キーパー一人では対応できません。はい、ボールを持っている選手に行くしかありませんからね。この展開を誰が予想したでしょうか。パスが通ります。ゲームを作るパスが光ります。ピルロ、ケニー、フ
ピルロ、入るか、ポスト。ピルロ、ディフェンスを置き去りにした、前方に運びました、タッチラインを割りスローインです。カードの色は黄色、警告のイエローカードです。ピンク、ディフェンダーの裏を取るプレーを好む選手ですが、少しタイミングが早すぎたか。ミッドフィールドでボールを取りました。パスコースにはディフェンスがいます。決まるか、キーパー前に出てボールを処理します。判断いいですね。これは残念、ボールを手放してしまいました。シュート、これはキーパーのボールです。これで一回落ち着きたいですね。フィンク、ピルロ、悔しそうですね。そうです。スコアは3対0、試合終了のホイッスルが吹かれました。降格圏からの脱出は気分がいいものです。今日の3ポイントはとても劇的でした。これで安心してはいけない。